年を見愛子内親王殿下が見事なご活躍をされたんですけども、まあ、ここには深い努力があったと。愛子様昼食会デビューの堂々たる品格、天皇陛下が明かしていた高校1年生からの研さん、愛子様の存在自体が尊いもので、生まれながらの才能があります。家系が素晴らしいにもかかわらず猛烈な努力をされるわけです。誰も勝てないですよ。悠仁君とか紀子様がどれだけ無謀なことをやっているのか認識していただきたいと思います。無理です、勝つのは。そもそも勝負を挑もうという考えが不敬だと思います。愛子様が生まれた2001年から皇室番組の放送作家をする菅典子氏は、愛子様の昼食会デビューは計り知れない存在意義がありましたと。会見を終えたお昼過ぎ、天皇陛下がエスコートされ、ルトー大統領夫妻を招き入れました。大統領夫人の後方に雅子様、秋篠宮、そして愛子様と続きそれぞれの席の前へと。ここに秋篠宮がいるのが本当に霞んでしまいます。秋篠宮、非常に惨めでした。何も活躍していなくて、森に迷い込んだ犬みたいな顔をしてました。もう出られない方がいいんじゃないのかな、お地蔵さんになられてました。愛子様は席まで早速歩かれ、左隣のルトー大統領、右隣の投資貿易産業長官に会釈をして席に座られた。早速投資貿易産業長官に笑顔で話しかけられると微笑みながら会話を楽しんでおられた。昼食会デビューは柔らかい雰囲気をまといながらも品格のある堂々としたものでした。コース番組の放送作家をする柘典子さんは、愛子様が昼食会デビューの一報を聞いた時に天皇陛下の言葉を思い出したと。平成30年、天皇陛下はお誕生日の記者会見で、東宮御所にいらした外国からの来賓の方と愛子様が英語でお話になっていることを明かされています。その当時、愛子様は学習院女子高等科1年生でしたと。悠仁君は高校1年生の時何をしていましたか？圧倒的な違いです。学習院大学で第二外国語としてスペイン語を選択されてるんですね。すでに英語マスターされてるんです。努力の質が違う。その時天皇陛下は愛子様の近況を質問され、こんな話をしている。愛子は昨年4月に学習院女子高等科生として新たな一歩を踏み出しましたが、引き続き多くの友達と先生方に囲まれ、充実した高校生活を送っているようです。そうした中で関心もいろんな方向に広がってきているようで、勉強面でもスポーツの面でもまた社会に対しても幅広く関心を示しています。また外国からのお客様が東宮御所にいらした時には、愛子も少しずつ英語でのお話に加わる機会が増えていて、海外に対する関心も膨らませていますと。天皇陛下自らこういったご機会を設けられたわけです。今回のお話は一日して成り立ったものではなく、ご努力があったから。まるで初めてとは見れない堂々とはされていたわけです。この背景には、年上愛子内親王殿下の圧倒的才能とご努力があると思いました。柘氏はこの言葉を聞いたと、英語でお話に加わっているとは、さすが天皇陛下と雅子様のお子様だと思いました。まあ、教育の質が秋篠宮とは違います。だからこそ今回の昼食会デビューが堂々としたものだったのかと感心すると。秋篠宮は目いっぱいアピールしてくるんですけど、天皇皇后両陛下はそういうふうに見せないんですよね。本物だなって思うわけですよ。偽物はアピールする大したことないということですよ。秋篠宮は英語力が素晴らしいとよく取り上げられるんですけど、そういった記事を書かしてるわけです。しかし愛子内親王殿下に関しては、記者が国民が本当に思ったことを書いてるわけ。大きな差があるんですよ。ご両親から外国からの来賓と交流なさるときには愛子様も同席され、高校1年生の頃から少しずつ経験を重ねてこられたんだ。もちろん今回のような公式の昼食は初めてですけども、高校時代にはイギリスに短期留学をされていたこともありますから、外国の方との交流は全く初めてではないわけです。見据えられたご教育をされているわけです。高校1年生からの積み重ねがあって、今回昼食会デビューとなったわけだと。まさに研さんの積み重ねのものだと。愛子様が昼食会に出席した伊藤柘氏はこう話す。愛子様は3月に学習院大学をご卒業後は、日本の赤十字社で嘱託職員として働きながら公務をしている。卒業後の進路が明確になった今、天皇陛下も雅子様も、国際親善というのは重要なテーマの一つであると考えていらっしゃるから、各国の要人に立ったお話をすることに慣れていってほしいとお考えなんではないでしょうかと。皇后陛下譲りのところもすごくあると思うんですよ。ニックネームはブレインであると。ハーバード大学で、磨きをかける雅子様と。アメリカのトランプ大統領来日の晩餐会で天皇陛下がスピーチに盛り込んだ雅子様のアメリカ生活。雅子様が進学したのはアメリカの最高学府であるハーバード大学。そこで雅子様はどんなことを学ばれたんでしょうかと。まあ、猛烈なご努力をされて、あだ名が頭脳でちょっとかっこよすぎませんか。当時の雅子様のニックネームはブレイン、かっこ頭脳、またの名をハードワーカー雅子と呼ばれていた。生まれながらの才能、それから努力が掛け合わさっている。無敵です。
そういった方が皇室に入ってこられた、皇室にとって本当に素晴らしいことだったと思います。しかし、見て子にとったらこれほど厄介なことはない。自分を超えてるわけです。見て子様、紀子様へ中途半端です。カバードも出て、しかも東大も相当な努力家であられる、勝ち目がないわけです。だから嫉妬に燃えてしまったんじゃないのかな。入力して間もなく、地元の新聞ベルモント・ヘラルド氏のベルモントハイスクール成績優秀者の掲載欄に載って、それから後は常に政子・小和田の名前があったと。そしてスポーツも万能だった。10代は若く環境に順応しやすい頃です。やがてベルモントハイスクールでもソフトボールを始めた政子さんは、代表チームのレギュラーメンバーとして第5試合に出場するようになった。ポジションはセカンドで4番打者であった。スラッガー政子がヒットを打って、ベルモントハイスクールが試合に勝ったと三段抜きで出ていて本当に驚いたと。学校でも最優等生でナショナルオーダーソサイティに選ばれて、第二言語のドイツ語でもドイツ総領事賞、ゲーテインスティチュート賞を受賞されている。こういったご努力と才能が見事に敏宮愛子内親王殿下に継承されていると思いました。やはり血が違います。秋篠宮とは片や悠仁君の産み分けで作られたと言われている。産み分けって自然ではないわけ。天皇陛下、マスコスも、そして愛子様が揃うことで、公的な昼食会もプライベートな集まりに招かれたように感じ、リラックス効果を生むと。しかも天皇ご一家は普段から3人お揃いでのお出ましも多く、仲もいいですから自然と穏やかな気持ちに、させてくれる。愛子様がこうした場に同席するのは大いに意義があると柘植氏は話すと。これは象徴的な機会でした。僕は伝説の幕開けを持ってるわけです。コメント欄が一気に明るくなった。今まで秋篠宮やってきて悲壮感というか苛立ちがあったんですけど、ニュースで秋篠宮を見るときはそういった気持ちになります。秋篠宮さんがあのアホな行動しすぎての笑うときもあるんですけども、まあ基本的にはネガティブになるんですけど、こういったニュースは非常に明るい気持ちになりました。明日頑張ろうと心が洗われるっていうのは、まさにこういったことなんでしょうね。愛子様が出席されることで、家族的なムードの中でおもてなしができると思います。愛子様、天皇陛下と雅子様の、マラ娘、そういう愛情に包まれたにこやかな方がいらっしゃると、おもてなしの場も和むと思います。また愛子様が出席されることで、天皇陛下の父としての顔、雅子様の母としての顔が見える瞬間もあるから、話題の幅が広がって自然と会話が弾む。今回来られたケニアのルト大統領は、7人もお子さんがいらっしゃる。家族的なおもてなしは、両国の友好関係が一層深まるきっかけになる。そういった理由から今回のような国際親善という場において、愛子様の存在は計り知れない意義があったと、すごくいいこと言ってますね。柘植氏は準備も家族で仲良く進めたんではないかと推察すると、準備されてたと思うんですよ。これおかしいなって思うのは、紀子様の代わりって忖度メディアが報道してたんですけど、代わりなわけなくないですか。最初から招待されてたのは、年上愛子の足の殿下なんじゃないんですか。ケニア側から拒否されている疑惑があっても、まあ無理はないなって思うわけですよ。2月7日、紀子様はね、体調不良と言っときながら公務に出てましたし、紀子様といえばアフリカを見下してるような言動が結構あるんです。エミスの話ですけども、欧米の人を優先しまくって、アフリカの人たちの相手しなかったと。まあ、やりそうだな。劣等感が強い人って、人のことを見下す性質があるんです。自分の劣等感を移しちゃうわけですよ。まあそれって人種差別だし、紀子様には。まあ残念に感じた。まあ避けられても無理はないと思うんですよ。年上愛子内親王殿下、アフリカ全体の話なので、天皇皇后両陛下と事前に準備をされていたと。天皇陛下はガーナとケニア訪問されている。その時のお話を愛子様にもされている。またかつて雅子様は国連大学のアフリカ関連のシンポジウムに参加されていると。天皇陛下は歴史国際情勢にもお詳しいので、そういった深い洞察が年上愛子内親王殿下に継承されていると思う。単純な語学力だけではなくて、その国の背景とか文化とかを熟した挑まれてる。だから相手が絶賛されてるんですよ。才能とか知識量全て輝いた結果、トータルで最強だなって思ったわけです。会話が多いご家族ですから、ケニアの話題だけではなくアフリカ全体の話などを愛子様と3人でたくさんされて準備を進められたんではないかと。おもてなしの精神を感じますよね。まさかそのまま英雄会の名簿を1000人覚えたりとか、エピソードを覚えたりや、ユーミンの話とか聞いてると、実際書かれてあることって本当なんだろうなって思うし、このケニアの宮中午餐会もものすごく準備をされてるんだろうなって思うし、まあバラが飾ってあったりとかもそういう理由だと思います。秋篠宮にはなせない離れ技って思いました。以上です。それでは皆様ご一緒に、しかしお疲れ様でした。ありがとうございました。じゃあね、バイバイ。